栗山英樹、大谷翔平はお母さんみたいな人と結婚するとずっと言っていた。栗山それ言っちゃあかんやつやで。栗山泣いてもええんやで。これ嫁は嬉しくないやろ。まさたに君ええじゃん。いるなよそれ。嫁は全然嬉しくないやろ。お母さんに似ているのが嫌とかじゃなくて、そういうことで私を選んだのとか思うやろ。余計なこと言うな。あま、栗山ってこういう空気読めないとこあるからしゃあない。いつもソースがある男。これマミコは嬉しいのか。栗山それは言わんでいいことや。